長野です。今日はパルダリウム関連の本についてお話したいと思います。まず誰でも持っておくべきというの必須の本はミストラバーズというこの本ですね。なんとこれは著者の長谷さんのサイン入りなんですけど、中を見せると問題がありそうなので出しませんけど、これはですね、長谷さんが採取されたもの、その他も含めて、雨林植物の一大カタログと言っていいと思います。例えば、ホマロメナだけでも20ぐらい載ってるかなという感じですね。ベゴニアもアグラオネマもかなり載ってます。あと前半はですね、現地での自生地の写真も多くなっているので、かなり必須の本と言っていいと思います。スーパーアクアブラザーズのアクア師匠とよくパルダリウムについて話しているんですが、その時にもですね、ミストラバーズの何ページ目の植物というようなことで話したりしているので、パルダリウムをやられる方必見の本なので、ぜひ最初の一冊として入手してください。 Amazon で買えます。次はですね、パルダリウムで楽しむヤドクガエル、このカバーを取っちゃってるのでなんですが、こういう本ですね。内容としては最初にヤドクガエルについて基礎が説明してあって、ヤドクガエル図鑑があって、すごい数ヤドクガエルが載っています。何種類ぐらいだろう、50とかで、その後実際にパルダリウムでヤドクガエルを飼ってらっしゃる方の取材や、南米便をやられている田中さんという方がいらっしゃるんですが、コスタリカに行かれた時のレポートが載っていて、いやこの現地写真もかなり貴重だと思うんですけど、その後機材の解説、ヤドクガエルの入手方法、これが非常に大事なんですけど、以前僕も紹介しましたハエの増やし方が丁寧に書かれていたり、他の餌ですね、例えばシロアリとかアブラムシとかも使えるよというようなことが書いてあって、なんと植物の解説もありまして、ホマロメナが最初に紹介してあるという、これはなかなかすごいですね。その後ベゴニア、アルディシアと、その後にパルダリウム製作のですね、実際のチュートリアルのようなものがあって、それがですね2つの方法で書いてあって、かなり参考になると思います。その後パルダリウムギャラリーということで、先人の方がですね作られたパルダリウムが10個ぐらいですかね、紹介されています。その後なんと繁殖についても書いてあるという、パルダリウムでヤドクガエルをもう飼われるという方は必見の本と言ってもいいと思います。ミストラバーズとこの本があれば全体像がわかるんじゃないかなと思います。これは素晴らしい本ですね。次にアクアライフがですね、なんとこれまで3回特集しています。で、僕はパルダリウム始めたのは実はこのアクアライフ2017年6月ですねのパルダリウムの世界2という特集からだったんですけど、これに注目するきっかけがですね、 ADA がドゥーアというブランドを始めて壁を緑にするということに関心が実はあったんですが、そこにパルダリウムの世界という特集がアクアライフで組まれていて、その中でですねマコデスペトラが出ていて、驚いて、オークションで探して買ったんですけど、それが僕のパルダリウム始めるきっかけです。マコデスペトラはこういうやつですね。で、アクアライフのパルダリウムの世界2の特集はどういうやつかというと、最初にオランダのパルダリウムが紹介されていまして、これが素晴らしいんですが、特に僕が衝撃を受けたのがハナムグリというコガネムシ科の昆虫、それを飼っているパルダリウムっていうのが載っていて、これがすごい。なんとしかもここで毎年繁殖してずっと命をつないでいるということが書いてありまして、なんだそんなことができるのかと驚きました。その後はいくつもパルダリウムのですね紹介があって、パルダリウムの作り方が載っています。あとですね、32ページに山深い谷の小さなくぼみというパルダリウムがあるんですが、これも結構衝撃を受けてずっと気になっているパルダリウムですね。すごい、これはとても面白いです。で、遡って2016年、ここでも
パルダリウム特集が組まれていて、これがどうも最初のようです。パルダリウムとは何ぞやという話を今後しようと思ってるんですが、日本で今言われているパルダリウムのイメージを作ったのは多分アクアライフじゃないかなと僕は思っています。で、アクアライフ2016年7月号特集なんですが、ガラスの中のボタニカルガーデンということで、パルダリウムとアクアテラリウムが紹介されていまして、最初の方のページで部屋の中が全部パルダリウムの、この人ら頭がどうかしてるのかというような人の紹介があったり、その後パルダリウムの紹介ですね、あとパルダリウムを作ってみる植物の紹介、テラリウム、アクアテラリウムの紹介という感じになっていて、必読と言っていい内容だと思います。次、これはまだバックナンバーで手に入りやすいかもしれません。2018年の7月号のアクアライフ、これもパルダリウムとアクアテラリウムの特集になっていまして、レイアウト紹介がすごく多いですね。僕が好きなレイアウトは実はこの号にはあまりありません。水中ポンプを使った苔たっぷりのパルダリウムというチュートリアルが載っていて、これで滝のような表現がされているので、ホマロメナを育てる環境の参考になるかなと思います。あとコケリウム紹介、あとはドゥーワのシステムテラ30を使ったレイアウトが載っていて、これは結構好きですね。どれも面白いので持っていていいと思います。次がですね、ブルータスのビザールプランツハンドブック、これはですね、以前の特集をまとめた本ということなんですが、珍奇植物総まとめ、ファッションやアート、建築にも勝るとも劣らない驚異的な造形美を有する植物たち、そんな中でも特にビザール風変わりな植物ばかりを集めた珍奇植物シリーズ2冊を1冊にして総まとめと書いてあります。ビザールプランツという言葉は覚えておいていいかもしれないですね。ボーダーブレイクはビザールプランツのが集まるイベントであると言ってもいいかもしれません。中身的には熱帯雨林の植物に全然限らず、いろんな種類の植物が紹介されているんですが、30ページ目からレインフォレストプランツ熱帯雨林植物群ということで、雨林植物が紹介されておりまして、これは結構有名なハンターの方々が寄ってたかって写真を提供しているじゃないかなと思います。で、ベゴニアも載っているし、42ページから長谷さんのインタビューが載っていて、これがとても面白い、おすすめです。次に苔の本を2冊紹介するんですけど、パルダリウムの半分は苔であるという考え方を僕は持っています。で、苔をいかに使うかというのがかなりポイントになると思ってるんですけど、まず小さな苔の森という本なんですが、これは情報ぎっしりというよりは、一つ一つの苔の植え方、育て方を丁寧に載せて、とにかく苔を育てるのは楽しいよというメッセージを発している本ですね。これを見て、苔は換気しないと徒長するということを僕は覚えました。苔リウムを最初にやってみたいという方、これ買ってくればいいと思います。おすすめです。ミストラバーズとパルダリウムで楽しむヤドクガエル、同じぐらい筆形の本はですね、苔図鑑、これはですね、ルーペで見分けがつくであろう苔をとにかく載せるというコンセプトで作られているようでして、すごい種類苔が載っています。で、分類や育て方、分布、あと生息、生育場所なんかが事細かく書いてありまして、これを片手に苔を採取に行こうという感じのものなので、とてもおすすめです。これ筆形。さて、本をたくさん紹介してきたんですが、おさらいしますと、まずミストラバーズはこれは必ず買う。パルダリウムで楽しむヤドクガエル、これはヤドクガエルを買う
予定がある方は事前に必ず読んでおきましょうという類です。アクアライフはいろんなことが書いてあって、ね、レイアウトもいっぱい載っているので、これ3冊集めてもいいと思います。ブルータス、これは見て面白いですけど、まあ必ず手に入れるというほどではないですが面白いです。あと苔の本、これは苔リウムをまず作るという方にはおすすめです。よくできています。苔図鑑、これはパルダリウムをやる方でしたら必見と思います。今日はこれぐらいにしておきます。バイバイ。